いいお知らせなのかなと思うんですけど、タミヤからですね、新型のボディが発売します。タミヤブログってところに載ってるんですけど、タミヤ 5870-3AU トムス GR スープラ GT500 ですね。あんまり GT だね、なんだろう、タミチャレ GT とかですね、タミグラとかでボディがね、なんかこうちょっとマンネリしてたんじゃないかなと思います。まあ一石を投じる意味で、なんかフォード GT 使ってる方を見になるんですけど、たまにね、まあほぼ軽量の何々、軽量の何々、まあ重いボディの何々って感じで、うん、まあパターンがね、結構できてたのかなっていう感じだったんですよね。うん。で、このね、GR スープラが出たってことはですね、もしかしたら日産のフェアリー Z とかもね、まあ来年とかになるかもしれないですけど、まああり得るのかなとかね、ちょっと前向きな感じで検討できるようなボディが出たんじゃないかなと思います。シャーシー付きだと TD02 が付いてくるんですけど、まあスペアボディセット出ると思いますからね。au のね、これ、見てるとですね、結構ね、エラー出てるんですよ。これどういう造形してるんだろうね。ネジ止めの金戸なんでしょうかね。フロントリップもね、意外と強いんじゃないかなと思います。形状的に。この赤色の線がこれ引いてあるね。フロントリップが、ブレークすることが結構あるんで、まあ引きちぎれる。っていうぐらいブレイクするんですけどね、パージするんですけど、そういうことも十分ありますからね。形状的に、なんだろう、ノーズが長くて後ろの方に窓枠来てるんで、メルセデスっぽい動きするんですからね。 GT のボディで売ってるメルセデスの動きは結構ね、安定してるような感じだったんで、まあ好きだったら全然使えるんじゃないかなと思うんですけど、で最近、なんだろう、ボディがね、若干マンネリしてるんですよ。マンネリしてるというか、まあ絶対そうなるかなと思うんですけど、僕もね、ある程度持ってるんですけどね、ちょっと待ってくださいよ。ちょっとね、テーブルに綺麗に乗り切らなかったんで、まあ、小出しに話していきますとね、まず、これが BRZ ですね。うん、最初にね、タミヤグランプリ出た時にこれで出たんです。てか僕は TA08 を買って初めて買ったボディです。で、たまにね、タミヤ RC ライブの入り口で映ってると思うんですけど、これ実は僕のボディなんです。よく見るとここに、渡るって書いてあるんですね。なんかかっこよくないですか ?UberEats。僕塗ってないんですけど。これ、思い出のボディ、初めてタミヤグランプリに出て、でこれで結構走ってました。あっちゃこっちゃを、あっちゃこっちゃっていうか、まあ主にタムタムとかを走ってたんですけど、これのね、いいところはね、まあ小回りするんですけどね。で重いのも軽いのも、まあ、等しく小回りするんです。本当にくるんってくるんって回るんですけど、全体的になんかね、薄いんですよ。浮いてる感じで曲がっちゃうんですよ。くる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 って。だから、重いボディの曲がり方の方が、結構好きかなっていう。で、ウィングとかね、まあ、車によって全然変わっちゃうんだと思うんだけど、このウィングは変えれますからね。変えて、バナナ型のウィングつけたりすると、なんかこう曲がり込んできて、薄いのが減って、好きだった。かなーっていう。本戦、じゃあ、西日本選手権の時にね、撮った時は、BRZ の軽量で撮ったんですけど、重いのも悪くないかなーって。ただね、重いのはね、めちゃくちゃ重たいんですね、BRZ はね。で、デメリットで言うとですね、フロントリップスポイラーが即死するんですよ、これ。これめちゃめちゃ出てる、このフロントリップスポイラーが引きちぎれやすいんですよ。これももうかなり走ってるんでベコベコなんですけど、引きちぎれやすいです。なんで、まあ使い方次第かな。あとはまあ部品つけるとかつけないとかあるんで、それは地元のですね、なんかこう慣れた方に聞くと、ああ、だよ、こうだよって言って話してくれるんじゃないかなと思います。僕の中のイメージではですね、BRZ はね、
小回りするね、薄いねって感じですね。うん、強風な感じかな。次にですね、第2号がですよ、これだったんです。よし、フォード GT、 実車が超大好きでね、もう勢いに任せて買ったんですけど、これはね、長細いんですよ。だから走ってる時もですね、長細いです。なんかね、長細いんです。加速してる時に矢のように走ってく感じがありますね、加速してく時で。後ろのタイヤにね、結構ダメージを与えるっていう方はこれ使うと余計ダメージが入るかなと思います。で、動きは悪くないかなと。重いボディしか売ってないんですけど、悪くないかな。一つ難点というのか、まあウイングがね、よく折れてる方いるかなと思うんですけど、じゃあこのウイングを折れるからって言って変えようとすると、プラスチックのマウントにアルミの、なんだろう、アルミのウイングステーとかになってくるかなと思うんですよ。プラスチックの加工が OK だったのかな、なんかちょっとわかんないんだけど、まあいろいろすると、プラのウィングつくのかな、どうなんだろう。まあレギュレーション的にわかんないんですけどね。でもまあウィングのマウントがついてウィングついちゃうもんで、最終的にはですね、後ろがね、こう後ろがめちゃめちゃ押されてこんな感じで曲がるんですよ。でもそれが小回りっていう感じでもないですね。なんていうのかな、やっぱ長細いから、難しいな、これ。僕の中では大回りって感じなんですけどね。そう、後ろが旋回してこないって言い方がまあ適切なのか、それはまあ状況によりますからね、わかんないけどね。これはそんな感じで、デメリットはさっきのウイングが後ろについてて重いぐらいで、まあ、特にね、それ以外のデメリットないんで、使いやすいと思います。あんまり売ってないかもしれないですね、今ね。次にですね、テストというか、これかな、GTNSX 使ったんですけど、これは軽量ボディなんですけど、まあ、レギュラーウェイトもあるんですが、まあ、軽量ボディが NSX は良かったかなっていう感じですね。うん。全体的にどっしりしてるんで、僕運転しやすいタイプの動きをしたような気がします。なぜかというと、多分カットライン的にここ切れないから、かなりね残ってくるんですよね、いろんな意味で、余韻というのかな、うん、車をこう動かした時、ハンドルを切った時とかの余韻がね結構あるんです。ほんで、全体的にこう、ドシッてしてるんで、そういう、なんだろうな、こう、タンクというか、タンクっていうか、あれだけど、こう、ガシッと掴んで走りたい人、いいんじゃないかなと思います。これはね、デメリットというか、なんかリップもそんなに弱くないよね。まあ、割れるときは割れるんですけど、BRZ ほどではね、ないんですね。あと、まあ、若干重いかなと思います。最後にですね、西日本選手権終わって、タミグラ全日本のね、決勝で使ったやつですわ、これ。GTR ですね。まあ、GTR が好きなんで、かっこいいな。そもそもかっこよくないですか？うん。このボディはね、この3枚のうちの、なんか全部足した、割った感じ、足して割った感じ。だから、全部がいいとこってわけじゃないんだけど、まあ、小回りはしないけど、大回りもしないし、長細くもないから、なんかそれっぽく曲がっているように見えるし、重すぎる感じもないから、NSX みたいにドシッとしてる感じもないし、まあフロントリップスポイラーが弱いぐらいですよね。まあ見た目かっこいい。これは僕のこだわりです。見た目がかっこいいんですけど。
だからね、まあ人それぞれね、好き嫌いあるんですよ。ちなみに GTR はね、重いやつも結構良くて、なんか場所によってはね、ありなんじゃないかなと思ってます。最後なんですけど、これはまあ GT ボディばっかり言ったんだけどね。最後にですね、ライキリってよく言われる、あの、ボディがありますね。これはですね、全部のいいところって言ったらあれなんだけど、まあまあいいところを抑えたんじゃないかなと思います。なので、こう、すごくね、ロールして硬いでいく感じもないし、重いっていう感じもないし、で、だからといって、押さえつけてる感はちゃんとあって、前も後ろもなんか働いて、直線も、まあ悪くないんじゃないかな。立ち上がってく感じも、シャープ。なんか、あんまりね、癖がないというか、もう優秀かなと思いますね。重さもまあほどほどあっていいんじゃないかなと思います。で、これ軽量なんですけど、レギュラーウェイトもあるんですね。レギュラーウェイトの方も悪くないです。そう、セッティングみたいな感じで使えて、なんだろうな、張りがあったりとかですね。あの、かかりが強いもんで、レギュラーウェイト使ったり、あと風が強い日なんかね、ほんといいかなと思います。ぶっ飛ばされにくいんで。そうやって使い分けができたり、見た目も僕は、あの、ライキリっていうこうデザインが好きなんで、かっこよくてね、好きなんでね、たまに使うんですけどね、あまり使えないですね。ちょっと、高級というか、なんだろう。まあ、橋本さんがね、頑張ってるんですよ。もう顔面崩壊した橋本さんが今でも頑張ってるんで、もうこの子をね、使う前に橋本さんを出撃させてるんですね。リップあるから、もう絶対こっちの方がね、いいんですけど、もったいない。ライキリがね、怖くて使えないです。こうやって、いろんな種類があるボディの中に、一枚また仲間が増えるっていうの、いいじゃないですかね。で、重いボディだから、軽いボディだからっていうの、まあ、よく軽いボディがいいって言われるんですけど、これもね、あながちね、全部そうじゃないと思います。その車をどういう風に作ってったかっていうのもあるし、その走る場所によって結構変わるんで、まあもちろん軽いところがね、めちゃくちゃ有利なところもあれば、軽いのと重いのの差もあんまり打ち消して、さらに重い方が、なんか、こう、前が入ってくるねっていう感じにもなったりするもんで、なんかこう、軽量ボディがないからって言ってて、そんな絶望しなくていいかなと思います。質問で昔、軽量ボディなんかないとダメなんですかみたいなやつがなんかあったんですけど、そんなこともね、ないんじゃないかなと思います。レギュラーウェイトのボディ使ってる時も僕ありますからね。GR スープラの紹介だったんですけど、まあ、一応、尺がちょっとあったんで、ボディの話をしてみました。僕のイメージは、なんかもう本当個人的な主観だもんね、みんなどう思うかっていうのは、まあ、人それぞれなんですよね。使えるは使えないとかっていうのをね、なんかこう、ごちゃごちゃ言いながら、ああでもね、こうでもね、つって言って、ラジコンみんなでやるのが、まあ面白かったりするのかなと思いますからね。議論の余地があるところはね、徹底的に議論してね、遊んでいけたらなと思いますね。